来るとはね。攻め込まれる前に出て少しでも有利な状況を。そんなものしてみな。そんなものほらしてみな。失態だよな。そんなもの。ああこんなやつが相手とはね。ほらわざわざ死にに来るとはね。あれが敵。そんなもの。そんな失態だよな。ほらかわしてみな。そんなもの。